それでは本日、ちょっと、聖戦の系譜のアリオンが、思いっきり引っかかりまくってますんで、まあ何回かやり直した状態でうまくいったやつをできるようにするまで、こちらをやっていきたいと思います。まあ、買った人はご存知と思いますが、ロックマンイーグルのアドバンスドコレクション。これ、自分、パッケージ版買ったんですけれども、パッケージ版が1と2とセットになっている状態でアイコンが出るわけではなくって、ダウンロードと同じように1と2、別々になっています。いや、もう、あれね、出た時にね、こういった、ロックマンがね、で、セッティング。新しいや、え？他に言語ができんの？艦隊中文読むねえや。で、ディスプレイ。で、フィルター。これ、オンとオフ。要するに、アドバンス版と新作版のフィルターという感じです。要は解消度が変わるってやつですね。ラージ、ミドル、スモール、マックス。で、壁紙。これは、ロックマン。まあ、いわゆる、スマホの壁紙というようなもんですね。で、サウンド設定。これは大きさ。スペシャルスキン、ノーマル、サイトスタリー。いや、これはもうサイトスタリーを入れましょう。で、本日。で、で、ギャラリーは、配信チップ。フォルテ F。イベントミステリーデータ。じゃ、ちなみに1では、3と3ブラック選べます。バスターマックスの、これはあの花からロックマンが一発で敵を倒せるっていう風な感じになります。まあ要するにあのアドバンスじゃなくって Wii U のバーチャルコンソールゲットした時に通信でマックスでのやつをもらえる、マックスじゃない。レアチップをもらえるっていうのと似たようなもんですね。セーブパターンはどうなってんだろうな、これ。途中セーブはできないんだろうな。うわー、本当は前の分だね、やっぱ。前の分ではないな。そういうわけね。本当はスイッチの分だな、やっぱ。ナエト君、朝だよ。起きないと学校遅刻しちゃうよ。ガガ。ネットにメールニュース来てるよ。ワールド3のネット犯罪がすごく増えてる。ネットワーク支配計画が本格的に始まった恐れあり。だって。うん、話さよな。あと、パパからもメール来てるよ。と、日曜は仕事休めなくてごめん。今の仕事終わったら家に帰るから、それまでママと仲良くな。これはそのお詫びだ。うまく使えよ。だって、バトルチップのデータが添付されてるよ。気持ちよくないんだのに。チップデータ連携しておくから、後でペットをチェックしておいてね。おはよう、おはよう、ロックマン。何
かあったら L でいつでも僕を呼び出してね。あれドットはアドバンスの分だけれどもフォントがスイッチの分でなんか違和感あるな。じゃあ学校行こう。レル君またメールチェックしておいてね。どうせならな、フィルターオンの場合はちょっとアドバンスのパターンになっておいてほしかったな。ほらその場合じゃうまく使えよ。クロスガンもっといいのくれよ。配信チップ、まあこういうのはもらわずにおきましょう。これが1ですね。途中セーブができない分バーチャルコンソールよりは多分難しくなってますね。じゃあ続いて2。さあついに絵の研究が最終に入りました。ずいぶん時間かかったな。申し訳ありません。遅れだ。罰ともかく実行生では我々ワールド3と同じ世界征服。愚か者、ワールド3ごときに甘い。我がするな。プロジェ開始せよ。テンサンシティ秋原小学校終業式の朝。ネト君今日は間に合ったね。もうちょっと早く起きればな、のんびりできるのにね。ロークマンに言われなくても分かってるよ。はいはい、それより、今日で学校終わり、休み楽しみだな。通知表もね、ああ、任しとけって。ほんとかな。まあいいや、ね、みんなも休みの話で盛り上がってるみたいだよ。フィルターオン。綺麗なドットになっちゃって。どうしたのネト君ね、みんなの話をしてみようよ。お休みのことで盛り上がってるみたいだしさ。ああ、こりゃもう通信でこういうのはできなくなってますね。じゃあとりあえずこっちもセーブしておいて、ギャラリーは1、2、3別々ではないか。いかにネットボツデザイン、どんなデザインだ。やんちゃっぽいですな。魚山下さん、こういう絵柄で日暮れ闇太郎。オペレートシューティングスター。で3もやっていきましょう。まあバスターマックスの分は詰まったら使うというパターンで、2000X年、あらゆる電子機器がネットワークで管理される時代。しかし、その便利さと裏腹に大きな問題を抱えていた。コンピューターウイルスやネットワーク犯罪の増加である。科学省ウイルス研究室では、急増するコンピューターウイルスに対抗するため、日夜研究が続けられている。そして、デンサーシティの秋原町にある秋原小学校5年組の一同は、ここ科学省ウイルス研究室で校外学習にやってきていた。
ここが新しい科学者のウイルス研究室か。噂には聞いてたけど、やっぱすっげえな。ベント君、今日は学校の授業の一環として来てるんだから、ぼーっとしてないでちゃんと見学してなきゃダメだよ。わかってるよ、ロックマン。ねえ、ネト君、僕の話ちゃんと聞いてる？ほら、みんなちゃんと見学してるよ。で、やっぱりな、フォン、なんかアドバンスのフォントで欲しかったな、ここは。じゃあこちらも。じゃあとりあえず、あ、ブラックをまだ見てなかった。まあ大したことはないですけどね。ちょっとあれくらい画像になってるっていうぐらいですな。ここもちょっと、セーブの、これブラックでこの状態だと見えにくじゃ、まず1の方はここまでにしておきたいと思います。と。